皆さんこんにちは、あけです。僕は毎日 YouTube の撮影をソニーのカメラで行っております。理由としてはオートフォーカスの速さであったりとか、カメラボディやレンズが小型軽量で運用しやすいからです。とはいえ他のメーカーでも素晴らしいカメラはたくさんあるんですけど、なぜソニーにこだわるのか。答えは簡単です。実はスマートフォンやタブレットでのリモート撮影やファイル転送の自動化、そしてクラウドによるデータ管理などが行えてしまいます。今回は僕なりのソニーのカメラを最大限に発揮する運用方法、全てのシステムを皆さんにご紹介したいと思います。というわけでですね、皆さん今回はソニーのカメラのポテンシャルをね、最大限に引き上げるシステム、ソリューションをね、皆さんにね、紹介させていただきたいなというふうに思います。今回の動画はソニーさんとのタイアップ動画というふうにはなりますが、皆さんがお持ちのカメラ、ソニーのカメラを最大限引き出す、もうすごいね、革命的な機能とか、いろんなアプリとか、いろんなものを駆使すれば、もうめちゃくちゃね、クリエイティビティがね、上昇していくようなものたちばかりなので、それらをね、僕は今回のこの動画に全部まとめましたので、もうたっぷりと紹介させていただきますので、ぜひ忘れないように最後までね、見ていただければなというふうに思います。ということで早速やっていきたいんですが、まずもうみんなにお勧めしたいのは、まずはクリエイターズアップ。これをまずは使っていただきたいなというふうに思います。皆さん、クリエイターズアップとはご存知でしょうか？これはカメラ機能を強化したりだとか、遠隔での操作を可能にしたりとか、あとはデータ転送とか、そういったものを全て管理することができるアプリになっています。具体的に何ができるのかっていうところだと思うので、ちょっとね、やっていきたいと思います。まずクリエイターズアップを立ち上げてあげてですね、はい、こんな感じで、こっち左から2個目のカメラアイコンをタップして、このカメラの、ね、画面に出てあげてください。で、ここでカメラをどんどん登録していくことができるという風になっています。で、このクリエイターズアップに対応している機種は以下の通りです。これらのカメラが今ね、現時点で使うことができますので、このね、カメラをお持ちの方はぜひね、一緒にトライしてみてください。で、自分のね、カメラと接続する方法なんですけど、右上のはい、ここのカメラのプラスアイコンで、このアプリと接続できるカメラで自分がね、はい、お持ちのカメラを選んでいただきます。僕だったら今 FX30 があるので、これをね、選択をして、ほんで、ここで登録をしていきますと。で、このね、画面でソフトウェアバージョンを確認してくださいとありますので、カメラのソフトウェアバージョンがちゃんとね、アップデートされていないと使えない場合がありますので、できれば最新版にしていただいてから、必要なバージョンを満たしているといったところでカメラの準備をして、このね、手順に沿ってやってみてください。そうすると、このようにね、カメラを接続することができて、例えばこのリモート撮影の方に行ってみましょう。今ちょっと動画撮影モードにはなっていますが、ここのね、撮影モードでいろいろと写真のモードにも変えれますし、動画撮影モード、スロー&クイックモードなど、撮影モードも変更ね、させることができる仕様になっていますと。で、露出補正を決めることもできたりとか、ISO もね、はい、オートから下げていったりとか、感度を上げていったりとか、自由自在に選ぶことができるといった形になっております。で、このままシャッターをはい、こんな感じでシャッターを切ることができて、こんな感じで撮れましたみたいなのがすぐにね、見れるようにもなっておりますと。で、動画撮影なんかもね、すごく面白くて、はい、赤枠表示もこの中にね、入っていますとっていった形になりますね。遅延もね、めちゃめちゃあるわけじゃなくて、結構普通に早くないですか？全然ね、はい、プレビューする分ぐらいにはいいんじゃないかなというふうに思います。で、このね、スマホのデバイス自体を横に向けてあげれば、このようにね、横の表示もできますし、ディスプレイボタンを押してあげればこんな感じで拡大とかで、メニュー画面だけにしたりとか、情報管理だけにしたりとかもできたりするようになっていますと。で、さらにこのメニュー左下のところからいろいろとね、追い込んでいくことができまして、ホワイトバランスとかも自由に変えることができるようになっていますと。で、動画撮影に関してはもっとやばいね、モニター&コントロールっていう別のアプリがあって、これがね、結構エグいので、これもちょっと後ほど紹介します。これ動画撮影ユーザーめちゃめちゃ便利なんで、絶対これも見ていてください。それではここからはですね、データ転送ですね。この辺もすごく優れているので、しっかりと紹介していきます。まずはここの画面でリモート撮影ではなく取り込むの方、そうするとですね、実際にね、今撮影したデータたちがこのようにずらっと並んでいく感じになります。で、この右上のボックスですね、こういったものとか、あとはこういったものとか、動画とか写真とかっていうものをこれで取り込んでいくことができるんですが、まずこの設定でこの取り込み時の画像サイズっていうものをね、オリジナルにしっかりしてあげてください。これが2メガだとファイルサイズがちょっと上限になってしまって、より綺麗じゃないものになっちゃうんですよね。なので、オリジナルのサイズでちゃんとね、取り込んであげる方がいいんじゃないかなと思います。これで、はい、このアイコン、下のアイコンでスマートフォンに送ると。
これで取り込むことができますといった形ですね。これ完全に無線で今ここで完結しますので、この FX30 から今無線でここに転送されているといった形になります。無線なのでちょっとね、動画データはかかってしまうので、ちょっとね、待ちたいなと思います。はい、こんな感じでコピーが完了しました。これでですね、実際にここの中に、スマートフォンで読み込んだ素材たちがここに入っているんですよね。で、これらは自分のね、スマホの、僕だったらカメラロールの中にもデータがね、ちゃんと入っているといった形になっています。このクリエイターズアップ、もっとやばいことがありまして、こっからクラウドにもアップすることができるんですよね。これがね、すごくいいんですけれども、このストレージの方からクラウドですね。で、これはね、ソニーユーザーの方だったら 25GB まで無料で使うことができるんですよね。なので、ちょっとこのクラウドに関して皆さんにも紹介したいです。まずね、このクラウドに転送したいものを選んであげますと、このように選択したものをこの雲のアイコンですね。これでこんな感じ、アップロード先を選択となります。で、これで新規フォルダを作成してあげますと、こんな感じで、ちょっと仮なんですけど、これで OK にしてあげます。なら、フォルダができて、ここに OK をしてあげると、このように、クラウドにね、順次アップロードされていくといった形になっています。で、これでクラウドに移動すると、このね、クラウドのファイルができていて、アップがされているといった形ですね。で、これ何がいいかっていうと、こっからこのね、クラウド上のものをシェアできるんですよね。例えば、写真とか動画撮ったものを友達とか、家族とかに送りたいっていう場面あるじゃないですか。それがね、これだったらできるんですよね。この左下のここを押してあげると、ファイルを共有されるためのリンクを作成しますと出てきます。これで、何でもいいんですけど、ここはクラウドとか、これで作成をしてあげると、これでリンクを作成してくれます。で、これでもうリンクをね、共有してあげれば、このね、メッセージでそのリンクを送ってあげれば、その人がそこでプレビューをすることもできるし、確認をしてそれをダウンロードすることもできるといった形になりますので、これめっちゃいいですよね。で、さらになんですけど、最近のね、アップデートによってですね、カメラがダイレクトでアップできるようになったんですよ。例えばこの FX30 で撮影するじゃないですか。で、その撮影した瞬間からもうカメラがダイレクトで勝手にアップしていくと。これはね、Wi-Fi に接続されている必要があるんですが、いちいちこの操作をしなくても、ダイレクトに入っていくと。これもすごくいいですよね。で、一応このクラウドのストレージプランに関しては 5GB までであれば、もうみんな全員使います。で、25GB までがソニーユーザー限定で使うことができて、100GB であれば月700円税抜きで使用することができますと。で、500GB であれば1400円税抜きで使うこともできますので、よりね、シェアをね、したいとか、よりね、クラウドで保存しておきたい。で、その保存したものを後でね、紹介するマスターカットのように、他でね、またね、調節したいものがあるっていう方はすごくね、クラウドのね、ストレージの拡張っていうのもすごくね、いいんじゃないかなというふうに思います。で、そしてですね、さらにもっと結構やばいものがありまして、ラットです。ラットをシェアできたり、アップロードしたりすることができるんですよね。これもね、なかなかすげえなって感じなんですけれども、皆さんラットって使っていますか？僕もね、散々ラットっていうものをね、紹介したりとか、ソニーさんのね、カラーオブシネマっていうところで僕のね、ラットが無料でダウンロードできたりするんですけれども、いろんなプロファイルというかね、いろんなフィルターのようなものを動画に当ててね、撮影したりすることができるんですけど、このラットっていうものを、ここのね、スマホからカメラにね、読み込ませることもできたりするんですよね。まず、このホームの方に行っていただいて、自分のアイコンを押してあげますと。で、ここからこのラットにアクセスをします。で、このラットをアップロードするで、ファイルを選択。で、今回ちょっと僕はね、5つ用意しました。で、開くを押してあげます。そうすると、クラウドにね、一旦アップされていきます。で、これでですね、実際にね、このカメラのこっちの画面に行って、カメラの設定の方に行くんですよ。で、ラット管理。ここで、ラットのインポート先を選択することができます。で、今実際に接続しているこの FX30 に、これでインポートさせていくことができるんですね。1、2、3、僕今実際にインポートしてるので、次4に入れてあげます。で、別のラットをインポートする。クラウドに保存されているラット。で、これで、じゃあ次はこれを入れようかなとなったら、これをそのままこんな感じでインポートするんですね。で、インポートを始める。これで今このカメラの中にラットっていうものが入っていて、何がね、そんなにいいかっていうと、ラットのシェアですね。他の方のカメラにも、このスマホから入れることができるんですよ。なので、普段自分が使ってるラットっていうものを他の人にもね、シェアすることができる。他のカメラにも入れていくことができる。要は、同じ現場の中で全部ね、同じラットで統一することができるんですよね。ラットのシェアっていうのがね、簡単にできるようになってきておりますので、これはね、もう絶対ね、動画ユーザーの方はもう絶対これ忘れんといてほしいです。忘れないように、もうこの動画保存しといてほしいです。それでは皆さん、ではここからはですね、モニター&コントロールというアプリを使ってカメラを遠隔で操作したりモニタリングする方法について紹介していきたいと思います。僕は普段はこのようにタブレットを使うことが多いのですが、モニター&コントロールを開いて皆さんがお持ちのカメラを接続してあげます。これを左上からモニタリングにしていくと、このように僕が見えるといった形になります。見方としては簡単で、カメラのパラメーターに関してはここの下の部分から
調節をしていくことができます。例えば ISO を変えたければここから行って右上からこの ISO を変更させていくといったこともできますし、シャッタースピードも同様にできて、ホワイトバランスやフォーカス、マニュアルフォーカスにしてここでピントを送るとか、こういったこともできるといった形になっております。そして右上のディスプレイボタンを押してあげれば全画面表示ができたりとか、左上からこのように波形ウェーブなどを出して、これを好きなサイズに表示をさせることができるといった形ですね。かなりいろんなことができて、このツールヒストグラムにするのかであったり、ゼブラ表示とかグリッドラインの表示であったり、はたまたローテーションをさせるとか、そういったことも簡単にできるようになっております。でもちろん今録画中なので、レックボタンをこちらから操作することもできるし、ここの停止ボタンでレックを止めることだってできるようになっています。そして素晴らしいポイントとしては、ここの下のルックのところからディスプレイラットをオンにしてあげると、セレクトラットであらかじめカメラに取り込んだラットっていうのをプレビューさせることができるようになっています。それらを選んで選択して反映させれば、そのルックを実際にプレビューしながらモニタリング撮影をすることもできるような仕様となっております。でそもそもこのラットはどういうような使い方をするのかというところになるんですが、そもそもこの映像もこのような S-Log3 と呼ばれるログで撮影をしているんですね。これは編集を前提とした状態なので、すごく色が淡いと思いますし、その分ダイナミックレンジとか色情報というのを広く確保して収録をすることができるようになっています。でそしてこれらを編集時にレック709のように戻してあげて、そしてカラーグレーディングでこのようにルックをつけていくと、このようなプロセスが一般的な流れというふうになっています。でログ撮影時にログの状態だと撮影のイメージがやっぱり湧かないと思うんですよね。すごく色が淡い状態なんですけど、あらかじめ用意しておいたラットを取り込んでおくことによって最終的に仕上げたいイメージをつかみながら撮影をしたりとかプレビューをさせていくことができるといった風になっています。はい、このようにモニター&コントロールを使えばたくさんのことができるというふうにご理解いただけたと思いますが、僕の他の運用事例としてはスマホの画面にしてカメラの上に取り付けて小型で軽量な運用として行ったりすることもあります。でそして最後に皆さんに伝えたいのがマルチカムモニタリングです。これは最近のアップデートで実現になったんですけど、複数台のカメラを同時にモニタリング操作をすることができるようになりました。最大4台までのカメラを接続することができるので、それぞれのパラメータを確認することもできるし、全てを同時にレックをさせて同時に停止をさせることもできるといったすごく画期的なシステムというふうになっています。ただこれに関しては現時点での対応機種はブラーの FX6、FX3、FX30、α1、α9-3、そして α7S3 が対応機種というふうになっています。これらの機種が現時点で対応できるカメラとなっています。というわけで皆さんここまででもかなり濃厚だと思うんですけど、まだまだ終わりません。もっとこっからですから。映像っていうのは撮って終わりじゃないですよね。こっから編集というところですっごい役に立つことがありますので、それも紹介をしていけたらなというふうに思います。続いてはマスターカットです。皆さんこれもぜひ使っていただきたいんですけど、まずこのクリエイターズアップっていうものは、パソコンでも開くことができますと。でこの中で実際に撮ったものもうこんな感じでアップされてますね。僕別に何もしてないけどクラウド上にあるので PC からもアクセスができるといった形になります。でマスターカットの中で編集するときはこのマスターカットに移動させてあげてください。はい、でこれでマスターカットに移動して、そこでいろいろと編集を行うことができるといった形になります。はい、でそうするとマスターカットの中に、ちょっと写真データを取り込んじゃったんであれなんですけど、こんな感じで実際にクラウド上に保存しているものたちがここに入ってくるといった風な流れになっています。でこれを編集していくにあたって新規プロジェクトを立ち上げてください。でプロジェクトを立ち上げて動画を取り込みで、ここにもドラッグ&ドロップとかそういったものでじゃんじゃん突っ込んでいってあげてほしいなと思います。でここに入ったメディアがあるんですけど、これらの中から編集をしたいものをここの下に入れてあげるといった形になっています。でここの下にあるものが実際に補正をできるという風な流れになっております。まずはそしたらこの動画をいきたいんですけれども、この素材はですね、ちょっと僕が走ってる映像なんですけれども、これカメラの手ブレ補正をオフにしてるんですよね。オフにした状態なのでめちゃめちゃブレてますよね。これが手ブレ補正かけることができるんですけど、えぐいぐらいかかります。このクリップを選択した上で手ブレ補正でこれを OK にしてあげて、これで手ブレ補正がかかり始めます。これちょっと読み込みが始まります。正直ちょっとこれ読み込み時間かかっちゃうんですけれども、これめちゃくちゃ強力です。はい、こんな感じでできました。でトリミング比とかはちょっと実際に調節は必要で、どれぐらいクロップするかみたいな感じなんですけど、ちょっとこんな感じで自分がはいいいところにしてあげてプレビューを更新をします。はい、こんな感じでできたんですけど、これちょっと見てみますね。さっきあんなにブレてたのがどうですかこれ。ちょっとだいぶ補正されてません？でこれをちょっとあんまりクロップさせたくないっていうので今のが確認したんですけど、これちょっとおすすめにしてあげると大体これぐらいですね。はい、でちょっとこれでもプレビューを更新してみましょう。
はい、こんな感じでいけましたね。おすすめだと今 69% のトリミング比なので、やっぱ結構クロップはされちゃうんですよね。ただ、これね、さっきと比べて補正感見ていくと、どうすかこれやばくないですか？これぐらい手ブレ補正がかかっちゃうんですよ。はい。っていうね、ことができるんですよね。では次は音の補正をね、ちょっと紹介したいんですけれども、ちょっとこの元のね、素材を見てみましょう。はい、どうも皆さん、アキラです。音声の方はいかがでしょうか。結構ね、道路もあったりね、線路もあって、電車も結構通ってるんですけど、割と360の音がある感じですが、音声の方はいかがでしょうか。このようにめちゃめちゃいろんな音が混じってたかと思います。これをちょっとね、音の補正を行いたいと思います。はい。で、こんな感じで、ちょっとね、僕もすでに読み込んでるんですけれども、こんな感じで出てくるんですね。で、例えば、これで僕の音、声を強調させて、他の雑音を切りたいとかなれば、これを下げていくとですね。はい、どうも皆さん、アキラです。音声の方はいかがでしょうか。結構ね、道路もあったりね、線路もあって、電車も結構通ってるんですけど、割と360の音がある感じですが、音声の方はいかがでしょうか。っていう風に変更していくことができます。逆に音を、僕の声を消してあげれば、人の声を。すごくないマジで。いかがでしょうか。どのように補正が。もう音の編集もね、すっごいこう分離させてできますので、これはね、かなり使いやすいので、これも絶対ね、よかったら覚えておいてほしいなというふうに思います。で、あとはですね、ブリージング補正ですね。このようなブリージング補正というのもできるんですが、皆さんブリージングってわかるでしょうか？このピントの位置が変わることによって画角がちょっと変動してしまうんですよね。ちょっと見てください。この手前のピンのところから奥に送るとこんな感じでグワーンといってしまうと、これをレンズのブリージング補正っていうのも後処理でなんとできるんですよね。ソニーのカメラってブリージング補正っていうのが搭載されてるカメラ結構多いんですけれども、それをオンにし忘れてた、そういったこと結構あるじゃないですか。僕も実際やってしまうんですけど、それもこっちの後処理でできるんです。はい、これで処理が完了したんですが、見ていくと、どうでしょう。だいぶと和らぎましたね。こんな感じで。ピントの位置が変わっても画角の変動が大きくなくできるようになっておりますと。はい。すごいですよね、これ。ちょっとこれも、はい、これ補正を一回切ると、これが、はい、こんな感じになるので、だいぶと変わってますよね。こういう風なことまでできちゃうといったところになります。で、あとはね、自動でグルービングすることもできるんですよね。このね、プロジェクト内の動画一覧から、このね、はい、AI グルービングっていうものをしてあげると、これで、この撮影時刻優先とか、類似度優先とか、細かくね、この、実際にね、いろんなこうクリップがある中で、このね、グループとこのグループみたいな形ですごいね、自動的に振り分けてくれるんですよね。っていうのも使えたりしますので、このように後処理、編集の時のことをすごくね、助けてくれるようなものになってますので、マジでこれはね、ほんまに役に立つんじゃないかなと思います。で、一応ね、このマスターカットに関しては、ベータ版になります。あくまでベータ版なので、もうちょいね、何かしらの進化であったりとか、ちょっとこう変わってくるっていうところはあるかと思うんですけれども、おおむね今のところね、こういったことができるような感じになっています。っていう感じで、マスターカットについてご理解いただけたと思うんですけど、ここで皆さんにお伝えしたいのが、僕だったらカタリストブラウズを使います。こんなちょっとズバッと言っていいかわからへんねんけど、カタリストブラウズっていうものもあるんですよ。このマスターカットっていうのは、いわゆるそのウェブ上でやってるんですよね。クラウドのものを動かしてるので、やっぱ読み込みがすごいやっぱ時間かかっちゃうんですよね。で、一方でカタリストブラウズっていう、ソフトウェアなのかなっていう方を使えば、もっと早く処理ができるんですよ。で、しかもそっちだったら、ラットのオンオフみたいなことができるんですけど、ちょっと見てください。すごいんで、こっちも。色の調整の方から、これラットモードっていうのがあるんですけど、これオフにすると、オフにできるんですよ。で、これメタデータにすると、こっちになるんですよね。埋め込みラット。要は、自分が撮影時につけていたっていうか、プレビューさせていたラットをこっちで表示させることができるんですよね。で、しかもオフにもできるといった形ですね。めちゃめちゃ便利ですよね。で、これね、プレミアプロでもね、実はプラグインを使えばできるんですよ。これね、ソニーさんがね、もう提供してくれてるんですけど、この、概要欄にね、リンク貼っておきますが、プレミアプロにこのプラグインを入れてあげることによって、プレミアプロ内で撮影時のラットっていうものをオンにさせることができます。めちゃくちゃ良くないこれ。普通に。ダヴィンチだとね、ちょっと見た感じ、ちょっとできないんですけれども、ダヴィンチはね、カラースペース変換とかあるんで、いいと思うんですけど、プレミアプロユーザーの方はもうこのプラグイン、もう絶対使った方がいいと思います。めっちゃ便利やから。で、何よりも僕が伝えたいのは手ブレ補正とかのさっきの検証あるじゃないですか。で、これらをこっちでも補正をすることができるんですよね。この調整から、はい、クリップの手ブレ補正を使いますと。で、これね、インアウトをね、決めてあげてほしいんですが、ちゃんとね、補正したいところだけにしてください。じゃないと余計なクロップが入っちゃうので、
補正したいところまでインアウトを決めていただいてあげて、で、自動手動とね、両方選ぶことができますので、トリミング量も決めてあげて、大体これぐらいまでは許容かなといった形で決めてあげて、これを分析させますと。ほんなら、これだけで終わるんですよ。で、この右が適用させた方ですね。見てあげます。はい。どうすか？やばくない？これマジで。いやもうこれでええのよ。いやすごいよこれほんまに。はい。で、そして皆さんこれ編集がある程度できましたと。色を変えたりとか手ブレ補正をつけたりとかできた時に、じゃあこれをね、どういう風に書き出せばいいかっていうところで言うと、ここのエクスポートですね。はい。これでフォルダを決めてあげて、このトランスコード設定を決めてあげて、それを書き出していくといった形の流れになりますと。ここの形式とか出力っていうのをソースと同じにするというものにしてあげれば、実際にね、取ったものと同じものになりますので、これ基本的にソースと同じにしてあげると、取ったようなもののデータ情報量という風になりますので、これで書き出しをしてあげてください。で、ここでね、ちょっとややこしいのが、カタリストブラウズだったら、これ一個一個の書き出しになっちゃうんですよ。この素材を一個一個書き出さないといけないんですけど、こっちのマスターカットであればですね、この全てのクリップを出力することができるんですよね。なので、もう全部一気に書き出せるっていうのがこのマスターカットなんですよ。っていう、ちょっとね、この使い分けがね、難しいところにはなるんですけれども、ダイレクトでね、全部まとめてできるっていうのはすごくいいですし、とはいえね、このね、クリップだけどうしてもね、補正したいよっていう時にはね、全然こっちを使うのもありかなというふうに思いますので、どっちでもね、補正能力っていうのはすごく良かったりしますので、今のところラットに関してはカタリストブラウズでないとね、それが見ることができないんですけれども、そういった違いもありますので、この辺もね、ご理解いただければなというふうに思います。というわけでですね、ここまでね、かなりいろんなことをね、お伝えさせていただきましたけれども、最後にですね、ディスカバー、ここもね、紹介して終わりたいなというふうに思います。これもね、またすごくね、便利な機能なんですけれども、クリエイターズアップを立ち上げてあげて、この一番右の方ですね、ここに行くとですね、ディスカバーと呼ばれる、こういったギャラリーをね、見ることができるんですけれども、ここでいろんな人のいろんな作品を、使用カメラと使用レンズ、そして EXIF データを参考にしながら作品を見ていくことができるようになってるんですよ。例えばね、この石田祐一さんがね、上げてくれているような、この、ものを見たときに、これで使っているカメラは何なのかとか、レンズは何なのかとか見ることができるんですよね。なので、逆にこのレンズでね、検索をすることもできるんですよ。このエクスプロアからその使われたレンズのところで作品をね、見ていくことができたりするし、しかもね、作品によってはこれタップしてあげると、ここに I っていうものが出るんですけど、これを見てあげれば、EXIF データ、もうどういう設定で撮られてるかっていうのを見ることができるんですよね。なので、自分が撮りたいレンズで検索をして、作例を検索する、これをどういう風に撮ったらいいのかなっていうような勉強をすることもできるし、このエクスプロアから例えば新しく買ったレンズを検索して、それをね、どういう風にみんなを使っているのか、でそれはどういう設定で撮られているのかについても、見ていくことができるので、こんな感じでね、絞りは 6.3 なんだな、シャッタースピード200分の1なんだな、フラッシュありだったんだみたいなことが、見るようになってますので、こういうような、ディスカバーと呼ばれるね、要はソニーユーザー限定の SNS みたいなものも、見ることができますので、ぜひね、よかったらこれもね、チェックしていただくといいんじゃないかなというふうに思います。ちょっとちなみにね、僕もこの機会にとね、いろんな作品をね、アップしてみましたので、ぜひね、アキヤで検索していただいて、よかったらフォローもしてもらえたらと思うんですけれども、いろんな有名なね、クリエイターさんのものとか、石田さんめちゃめちゃ上げてくれてるなっていう感じで、すごくね、素敵な作品たちがどういったカメラ、レンズで作られているのかっていうのもね、こんなレンズ使ってるんやっていうのが分かったりしますので、よかったらね、このディスカバーについてもね、チェックしていただければいいかなというふうに思います。はい、というわけで皆さん、今回の動画いかがだったでしょうか。皆さんが持っているソニーのカメラの魅力をね、最大限引き上げて、最大限のね、クリエイティブを向上させるといったね、企画というか、そういったね、システムというか、そういった運用方法をご紹介させていただきました。特にね、やっぱりこのラットっていうものがね、すごく僕はいいと思います。ラットをね、こう、クラウドから経由で読み込ますことができて、それを撮影時に見ることができて、で、モニター&コントロールを使えば全部見ることもできるし、ラットをシェアすることもできるし、ラットをね、選んで表示させることができたりとかするので、マジでね、このフローっていうのはすごくね、画期的だと思いますし、他のメーカーだったらなかなかできないことだと思うので、ぜひよかったらね、これをチェックしてもらえたらと思います。で、僕が制作したラットもね、無料でダウンロードできるようになっておりますので、よかったらね、カラーオブシネマのサイトからね、ダウンロードしていただいて、こちらもね、使っていただければなというふうに思います。ということで、本日はここまでにしたいと思います。この動画が良かったなと、参考になったよという方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。見返せるように、後から何回でも見返せるように、何でもいいから保存だけしといてください。というわけで皆さん、最後までご視聴いただきありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。